焚き火台を作ろうと思います。白灰、2種類と、こういう鉄筋ですね。パンも使います。
俳優系差し込んで、でロストルね。あら、よし、よっしゃ。これでね、外れません。でここへ渡して、でこう、これはね前に作った五徳ですね。これも使えます。そのままうわ、これは難しいぞ。硬っ。うわ、ダメだこれ。実はね、フェザースティック作るの初めてです。硬いな。最初は薄くか。最初薄くやってだんだん深くしていけばいいのか。そうだったそうだった。なるほど。うん、ちょっと分かったぞ。おお、いい感じで燃えてきた。割と長めの薪もこう入るんでね、いいですよ。おお、いいね。こんなふうに横から入れることができますからね。ひょい。めっちゃ気合入ってんね。ぴったり。え？ほら、ぴったりサイズ。ぴったりじゃん。めちゃくちゃ気合入ってるの、それにしても。
こうやって見るとなんかちょっとグロいねそう思わないそんなこと言っちゃいけない。ちょっと焦げたな。火が強い。いやしょうがないじゃんどうするのこれ。あっち。手袋して。串の刺し方がまずいっていうか。重心が穴がダブダブで串が回っちゃってる。あ、そうなの。どうしよう。ほら。じゃあもうちょっとさ火弱まってからもう一回置けば。ほら。うんね、聞いてた。だって置けばここが下になっちゃう。どうしたって。あ、じゃあ網に乗っけて網の上だったら転がんないでしょ。転がんないというかもうこの状態でどうしよう。もう一回やってみ。この状態。ああ、いいねいいねどうする。いいねいいね。よくない。よくバランス取れてるね。いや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 。ウケるわ。でそれとますますダブダブになっちゃうんだよ。知ってる？もうダメだよこれ。背中もう焼きたくないし。お腹じゃあ抜いてさ。刺し直してくるってこと。じゃあ抜いて網の上に乗っければいいよ。レタリングのデザインがちょっといまいちだね。うわー、指摘するね。K がちっちゃく見えるもん。あ、K ちっちゃいんだよ。もう即席でその場でどうしようかなと思ってマスキングテープ使ってさ、ベタベタ貼ってちょっと手直しはカッターでやっただけだから。いただきます。どんな風にうまいか説明してください。ニジマスが美味しい。いやいや、そのまんまだわ入るかな。うわ、きついかな。さすがにきついかな。例えばなんとかクラッカーで。これ半分なんか虫が食ってるわ。ニジマスいただきます。釣ってきた。休みだったから。へえ、どこで？その下の川で。下の川にニジマスいるのか。へえ、初めて知った今。お、うまい。さすが天然物のニジマスだ。でしょ。肉を焼かしていただきます。お願いします。半額。半額だけどこの間と全然違う。硬い肉は嫌なの。出た。おお。はい、ありがとう。どれ？これ塩コショウ何もしてないの？落としちゃった。あら？あ、焼いてる。ダメかな。いや、大丈夫じゃない。確かにこれは選っとてうまい。だからね。そういうのを買ってこなきゃダメなんだよ。全然別物だこれ。その我慢してさ、ちょびっとだけいいもの食べるのがいいんだよ。いや、俺としてはさ、普通は硬くてもこうやって焚き火で極厚の鉄板で焼くとさ、
柔らかくなるのかなと思って、そういうのもあってやってみたの。前になったんだよ、一回。それ幻じゃない。違うわ。思い込みだ。じゃほんとまずないです。すごいね、人って思い込みでそういうふうになるんだね。そんなことない。めちゃくちゃいいよ。いや、かっこいい。ちょっとこっちから回ってカメラ覗いてみて。びっくりする。ね、ロストルがまたかっこいいよね。そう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 。うわー、これはいい。よいしょ。めちゃくちゃ贅沢だよね。風よけのプレートがあるじゃん。剣って掘ってるやつ。それによってちょっと風向きっていうか、風がこう吹いてきてこっちに行くやつちょっと防いでるかもしれない。外から来る風っていうよりも、中からほら煙がわってこっち行くのをさ、ちょっと防いでるんじゃないの？そういう気しない？ご飯の吸い方が少なかった。出たー。少なめ、なんか結構あんまりなんか言うから。あんまりなんか言うから。芋もあるのになんて言うからさ、じゃあと思って。いや、自分が食べたいよそってくればいいじゃん。なんであんなこと言うんだろう。いや食べるなと思ってさ。なんで芋もあるのにいいじゃんなんてなんで言うんだろう。いや食べられるのかなと思ってちょっと心配したんで。なんかに刺されたな。ブヨ。かかブヨか。ブヨは気がつかないからね。